皆さんこんにちは、フラワーティスシュです。今日はこちらのピンクのバラを使った可愛いアレンジメントを作ってみます。このね、ピンク色の色合いのアレンジとかお花って家に飾っておくととってもね、こう明るくなって癒される色合いですよね。ですので今回もぜひね、簡単に作れるアレンジメントですので、ぜひ作ってお家に飾ってみてください。ではね、早速いってみましょう。どうぞ。はい、では今日はこちらのね、ピンクのこういう可愛い器にアレンジをしていこうと思います。でちょっと今回見やすいようにアングルを上に上げて撮影していってみたいと思います。はい、ではアレンジをしていきます。まずバラをね、刺していきます。バラはうんとね、こう低く、器ギリギリですね、器ギリギリというかフォームにここのバラのね、花の後ろのところがつくぐらいの感覚で刺します。そしたら次にこのスプレーカーネーションを入れます。スプレーカーネーションもこう1輪ずつにして刺していきます。このスプレーカーネーションはバラよりも低く刺していきますね。このハートの器とかを使った場合の、まあ、注意点なんですけど、このとかくこういっぱい入れちゃうとハートの形が分からなくなっちゃうというか、何の器だったんだか全然見えなくなっちゃうんですよね。なのでそれを極力避けていくようにしましょう。例えばここの部分ですよね、このこういうハートがここなんて折り込みっていうか、こういうところをあんま隠さないようにね、しましょう。なので今ちょっと隠れてましたよね。だからこれはもう完全にこう隠れないような角度で中にこう押し込んでいきましょう。そうするとここがね、見えてきますよね。そうするとこうハートに見えていくということですね。これハートに見えなくなったらハートの器を使った意味が全くなくなっちゃうんで、ここのアウトライン、ハートのアウトラインは完全にこうお花で隠さないようにしていかなければいけません。はい、次にこのリモニウムをね、入れていきます。リモニウムは、このように花をこう集めてこういう状態にしますね。それでこうワイヤーでツイスティング、こういうふうにツイスティングします。この後ろ側にもこうやって巻いていきますね。こういう状態ですね。でここでハサミでカットします。こういうパーツを作りますね。で刺していきます。はい、こちらでリモニウムを入れ終わりましたね。これでもうほとんどこうアレンジメントの外観は出来上がってますね。では最後にこちらにグリーンをね、少し入れます。前回もね、ひまわりの時に入れたミスカンサスですね。でちょっとこう右と左というか2本入れるんですけど、2本の長さを変えて、このハートのね、一番、なんていうんですかね、ここのハートのこの部分ですね。この部分のところから出るように葉っぱをこう2枚入れますね。そして、ワイヤーをこう U ピンにしたこういうものを1本用意します。そしてこの2本のミスカンサスを、このようにここで少しでこうやってこういうふうに持ってきますね。そうするとこの上にもこうミスカンサスの
ハートができるようになります。ちょっといびつにした方がかっこいいんですよ。これでこのようにグリーンを入れますね。そしたらここね、実は、まあ、あんまりこの先っぽがね、今回のデザインは出てない方が可愛いんですよね。なのでここは今回カットしちゃいますね。これはねちょっと切れるハサミで綺麗にカットします。そしてここの部分ですね、ちょっとワイヤーが見えたりしてますよね。ここを、このリモニウムでね、最初にさっき入れたリモニウムで上から刺します。で見えなくしちゃいましょう。今回はなんか徹底的に可愛くにこだわってこんなアレンジにしてみました。では正面から見てみましょう。はい、こちらのアレンジメントはいかがだったでしょうか。ものすごく可愛くないですか。どうですか。ほら、なんかね、器もやっぱりこうハートの器とか使うとね、もうハートのイメージがバッチリつきますから、なんかこうピンクハートがすごい可愛いですよね。ぜひなんかこういうね可愛いアレンジメントとかも作ってみてください。もうこれはね、こういう器を使った場合はこのねハートのフォルムを大事にしてください。いっぱい入れちゃうとハートのフォルム壊れちゃいますから、それが壊れないようにこうマスデザイン でちょっとねこうグリーンだけ飛び出すとか、ただこのグリーンもね普通にこう例えばナルコとかレザーファンとかいうのでビュッと飛び出しちゃったりするともう全くハートの形が壊れちゃいますから、まあ、こういう細いねグリーンでおしゃれに決めたらかっこいいと思います。ではこちらのハートアレンジいかがだったでしょうか。ぜひ皆さんも作ってみてください。また次回かわいいアレンジメントがかっこいいアレンジメントを作っていきたいと思います。ではまたお会いしましょう。 See you next time。 フラワー TV では皆さんのチャンネル登録を募集しております。チャンネル登録はこちら、こちらをクリックしてください。もちろん無料です。スマートフォン、タブレットの方はね下のリンクからチャンネル登録をしてください。ではよろしくお願いします。